これより攻守陣を入れ替えまして、試合は第4クォーターに入ります。これより第4クォーターに入ります。総督高校サダン4、敵陣49ヤードからサードダウン、ファーストダウン獲得まで残り4ヤード。さあ中央行った、ランニングバック19番でランプレー。さあ攻撃権、攻撃権更新になったか。わずかに届いておりません。フォースダウンに変わります。さあこの1ヤードをどのように選択するでしょう。最後の1回の攻撃、フォースダウンに入る総統高校。フォーメーション組みます。フォースダウンギャンブル、この1ヤードをワンプレーにかけます。さあ中央いった、判定どうか。総督高校攻撃権更新、ファンスター総督、ここでランプレーによってこの距離突破になりました。19番ハンドオフから一気に密集点突入、オフェンスラインともどもなだめ込むように中央切り込みまして攻撃権更新です。総督高校ファンスター、見事攻撃権更新果たしました。総督高校ランニングバック19番の盾。さあこれのように総督は相手陣44ヤードに入りました。この位置からの総督ファーストアンテ、さあここでホイッスル入ります。チームタイムアウト、総督高校後半1回目です。ここで総督後半1回目のタイムアウトを取りました。総督高校後半1回目のタイムアウトの要求です。ここでさらなる攻撃展開しようとするところ、しかしどうやらコミュニケーションにミスがあった模様です。ここで制限時間内にプレーが始められないと判断し、ここでコーチがタイムアウトを入れました。このタイムアウトをどのように行使するかも非常に重要なポイントになります。総督流れを止めるそのミスを避け、ここでまずタイムアウトを行使しました。この判断が吉と出るでしょうか、凶と出るでしょうか。さあ試合再開です。総督相手陣44ヤードからのファーストダウンテ、総督高校ファーストダウンテ。このランは止めた。ランニングバック19番ハンドオフから右オープン展開を図りましたが、ここに大手門学院10番などディフェンス選手殺到しまして、このランを阻止し、結果的には約2ヤードから3ヤードロスに変えております。見事な対応しましたのは大手門学院10番の鹿野でした。2年生のプレイヤーがまずここで一つ大きな仕事をしました。3ヤードのロスを奪っています。総督高校セカンドダウン13、セカンドダウン、ここでトラブル発生。センターが、後ろに投げるスナップ乱れまして、ボールがジャッグルする形になりました。それをなんとかランニングバックを抑えましたが、しかし結果的にそこで仕留められまして、さらに交代する形になっております。このセンターからの、ボールの受け渡しエクスチェンジ、このスナップないしはハンドオフ、これらのモーションが非常にアメリカンフットボール重要なスキルになっています。さあサーダンロングの状況になる総督、総督突破できるでしょうか。ボールオンは自陣49ヤード。
ここでクォーターバックハンドオフフェイから左に展開しパスを投じんと構えた際、しかしボールをジャックルしました。なんとか抑えましてダンプレーで展開突破しようとしましたが、しかしこれを大手も許さずフォースダウンロングにしまして、状況を、さらに後ろに下げる形に成功しています。所属高校攻撃中にボールをファンブル、抑えておりますが、相当高校フォースダウンロングパントフォーメーションを取ります。このパントは左側に蹴り出す形にしまして、大手門学院自陣34ヤード付近からの攻守、攻守攻撃時確保し、ここでの攻守交代となります。ウォータータイムアウト、水分補給のためのタイムアウトです。ここでウォーターブレイクが入ります。さあ試合再開となります。大手門学院自陣35ヤードからのファーストダウン10、さあまず右方向にランプレーを展開しました。何枠ハンドオフを受けました23番アイズタックルを弾き飛ばし右奥に展開しまして約6ヤードのゲインとしています。まず最初のランプレー託されましたが、大手門学院23番の入船でした。1年生です。大手門学院セカンドダウン4、さあ今度は中央へのランプレーを展開しました。キャリア41番未失点突破を図りましたが、ゲインは約3ヤードにとどまりサードダウンに変わります。キャリア41番は山中です。こちらも1年生です。大手門学院サードダウン残り1ヤード、さあ密集点いきまして攻撃権更新になっております。大手門学院高校ファースター、この1ヤードをランニングップ31番託しまして、31番見事攻撃権更新果たしました。大手門学院高校ファースター、31番坂田素晴らしいランでまず攻撃をリセットしました。2年生のプレイヤーです。ハルトさんはメッセージありがとうございます。リプレイされるのすごくいいですね、ありがとうございます。試験的に試しているのでなかなかうまくいかない部分はありますが、幾分か皆さんがご覧いただくのに、足しになるかと思います。個人的にはあまりリプレイというのは好ましくは思っていないのですが、しかしご視聴の際の足しになるということで非常に嬉しく思います。パス成功ファースター、さあここでプレー見られました。スナップ見られクォーターバック4番それを後逸仕掛けましたが、これを見事にリカバーし右に流れてワイドレシーバー19番にパスを通しまして攻撃権更新。大手門学院高校ファースター、素晴らしいボディーブームで状況を切り抜けましたクォーターバック4番が有田2年生、それを生かしまして見事キャッチしましたのは西山19番1年生です。ファースダウン更新です。ラスト数ミリッツのタイムアウト、ここで時計が進んでおりました。失礼いたしました。残り時間2分となりましたので、ここで2ミニッツウォーニングに入ります。
じゃあ配信電波状況かんばしくなく若干の駒打ちが発生している可能性はございますが何卒ご了承ください。 Wi-Fi の通信環境はその現地の電波状況それ以外のさまざまな環境が左右されるため幾分かの改善が望まれることを期待しながらもしかしこの状況でご覧いただければと思います。録画の方は行っておりますので後日私の方のブログでこちらの方はリカバリー1としてアーカイブを配信させていただこうと思います。さあ試合再開です。大手門学院高校ファーストアンテン パス不成功、しかしここでイエローフラッグ反則が発生しております。審判団からフィールド上に黄色いウエスト投げ込まれますと反則発生を意味します。さあ果たしてどちらのチームに反則があったでしょうか。先ほどのプレーは反則無効という形になりました。正式なプレーという形で認められます。したがいましてパス不成功となりセカンドダウンで試合再開となります。お祭りをしてそのメッセージありがとうございます。先ほどの19番の素晴らしいパスに勝つするナイスキャッチ19番の翔さんのメッセージありがとうございます。さあこれは総督踏ん張ります。今度はランプレーによって突破を図らんとキャリア21番に31番にボールを託しましたがここに総督ディフェンス陣に殺到しまして最終21番仕留めましてノーゲインサードに変わります。さらにそこに総督60番の土田が加わりました。見事な対応しております。土田3年生素晴らしいプレーを見せています。大手門学院サードダウン大手門学院サードダウン10さあクォーターバック4番ここでパスを投じんと下がりしかしプレッシャーを感じカバーが厚しとしてスクランブル緊急発進のランプレートをしました。ビデオくんくん撤回し攻撃更新図らんというところしかしこれを総督しとめましてフォースダウンに変わります。さあ残り1ヤードの状況のフォースダウン1プレーをします。フォースダウンギャンブル、これを総督止めた。ここで大手門はクォーターバックのランによって状況を突破を図らんとしましたがそれを総督ディフェンスに殺到しまして阻止し4回目で攻撃失敗という形に変えました。したがいましてここで攻守交代攻撃権変わりましてテイクオーバー総督高校に攻撃権変わります。ここで総督取得一つ大きな意地を見せる形になりました。残り時間57秒で総督攻撃権を得ます。さあ攻撃でこれを生かすことができるか。総督自陣33ヤードからのファーストアンテン。さあ中央のランを展開しようとしましたがここに大手門立ちはだかります。
ゲインなくセカンダーに変わります。ダンプレーでその時計回り続けているが、さあプレーが展開できるか。総督高校セカンダー運転に状況変わります。さあランプレーを仕掛けた。サードダウンに変わります。ここで試合時間がなくなりました。試合終了となりまして、大手門学院高校ランバージャックス34点、総督高校ファイティングダックス0点、大手門学院高校が勝利しまして2回戦進出となっております。しかし双方素晴らしい戦いぶりでした。ナイスゲームでした。ご覧いただきましたように、ただいまの試合は34対0で大手門学院高校が勝利いたしました。双方その戦いを称える交換をしまして、これより双方互いの首脳陣に対する、御礼のメッセージに向かい、お礼の挨拶に向かいます。総督高校今回12名という非常に厳しい状況ながら見事に試合を完遂しました。この映画デビュー戦の1年生も素晴らしい戦いでした。ナイスファイトでした。そしてそれに対して見事に堂々の戦いぶりを演じまして、この試合を勝利といたしました。大手門学院高校素晴らしい戦いでした。堂々の2回戦進出おめでとうございます。次節のさらなる健闘を期待したいと思います。ナイスファイトでした。勝利しました。かつて少し前にこの競技を題材にした漫画がありました。いじめから逃げ回るうちに身につけた体操を武器にした少年が主人公でした。その戦友は別の競技を愛しながら、そこでは評価されず、失意の果てにこの競技にかける選択をしたものでした。導いたのはグドンだが心優しい巨漢と、目的のために犯罪すら厭わぬ悪漢という2人の先輩でした。それを案じた主人公の姉が彼らの理解者でした。子供たちの奮闘ぶりに、かつてはいじめた者たちが彼らの会に入って助けとなり、家業のため一度は離れた仲間が戻り、脇を固め並みる強豪たちに挑み倒していく、そんな夢のようなおとぎ話がありました。今ここにその世界があります。かつてもてはやされたあのおとぎ話の世界がここにあります。ここはいわゆるトップ層ではありません。しかしそれより劇的に世界が動き変わります。それは高校大学で名を轟かせたスタープレイヤーが持たせてくるのかもしれません。あるいは本場アメリカで研鑽を積んだ強者が突きつけるのかもしれません。あるいは地方にあってこの競技に挑み、その力量を世に飛ばすとするものかもしれません。あるいは他の競技に打ち込み、行き着いた果てに次の舞台として挑んでくるものかもしれません。あるいはとにかくあの物語に憧れ、あの物語の登場人物になりたいと勇気を出すものかもしれません。あるいはあなたかもしれません。そんな何かが集い現れ、今を紡いでいるこの歴史物語を、かつて私も憧れながらついに挑み尽くすに至らなかったこの世界の物語を、私はこれからも愛し応援していきたいと思います。そして次へと進むこの物語の続きを楽しみとしつつ、
まずこの配信は一旦ここで終わらせていただきたいと思います。皆様長時間にわたるご視聴ご観戦ありがとうございました。本日の配信は関西高校アメリカンフットボール協会の許可をいただき、そしてそれを、つないでいただいた月曜からアメフトバーニーの、協力ありまして配信実現となりました。関係者の方々皆様ご協力ありがとうございました。その配信を本日この場実施させていただきました私道楽エルチャでした。機会ございましたらまたお会いいたしましょう。それでは失礼いたします。